ます。はい、お願いします。まずモデルさんのビフォアについて、はい、カットとか色がどういう状態だったかっていう話です。まずカットは、まあちょっとでマッシュまでいかないんだけど、レイヤーラウンドされたレイヤーとバンガールのラウンドされたレイヤーで、まあ、毛先が軽くなっている感じの、そういうベースですね。で、カットがそうで、カラーが、一応、ハイライトとローライトで、なんていうのか、ムラを作っていく感じで、まあ、綺麗につなげたハイライトとかローライトじゃなくて、どっかこう、浮き沈みを作って、でその暗くなったところ明るくなっていくところをなんか、変則的に変えることによってより立体感、あとなんかまあ、自然体ななんかそういうイメージのカラーリングをしました。パーマについてお願いします。はい、パーマは基本的にはあの、ベースのカットをして、それからあのパーマをかけて、でちょっと調整するっていう考え方で、やることが多いんですが、今回は、どちらかというとかけてから、カットするという、それはなぜかというと、まあ、切るところに対してどうかけるかっていうズレみたいなのを作っていきたくて、より、自然なパーマっていうか癖っぽさっていうのを、出していきたくて、で、それによってあのなんかこのウェーブのルーズさっていうのを表現したかったということですね。それパーマが好きだったんですね。あ、そうなんです、でも、ま、あと使ったロッドとかどこをどのように巻いたっていうの。そうですね、前髪と表面にあのリズムのある、ルーズさを出したかったので、円錐型のロッドを、使って、その表面の動きを作って、で、まあ中間から、毛先にその動きをつけながら、それが表面で、まあ、ステップを3段ぐらいに考えて、まあ、2段目はその中間の役割で、その動いているものをちょっとずらすっていう方向性をずらしてあげるような、だから毛先の方でずれていくような感じの、円錐ロッドを使って、で、ボトムは元からあの顎をちょっと下ぐらいのイメージから動くっていうところで、動くポイント、跳ねるポイントっていうものを、スライサー幅を計算して、円錐型のロッドを使っていくっていうことで、まあ上が12ミリぐらいから始まって、ボトムのところだと10ミリの円錐っていう形で、円錐のズレは2ミリぐらいの円錐のズレをわざと狙って直径率を変えました。ではそのパーマをかけた後のカットっていうのはどのようにされるんでしょうか。もうある程度その想定ラインっていうものはこのぐらいでっていうのが決めてあって、でそこのところにウェーブが来てくれてるって、で、その来てくれてるところを、まあレザーカットで、ずらして切ることによって、動きをランダムにするというか、まあレイヤーの長短を、一パネルの中で何個もずれていくっていうような切り方をして、でそれによってあの癖っぽさっていうかルーズさを出せるように、まあ柔らかさっていうものも出てくるというか、で、それを、ブロックごとに通していって、で、まあ、最終的に今度あの全体を、今度はあのウェットな質感の中で、
レザーを入れていくと。でそこで、今度は、引き上げるっていう作業、ずらすっていうより引き上げる作業で、その、まあ、カラーと同じなんですけど、ちょっとしたムラを作っていくっていうような切り方をしました。カラーでもカップ、あと、パーマンドカップでもそのムラとかズレとかを、そうですね、はい。スタイリングについて、スタイリングはあのオイル系の、ちょっとウェットなツヤを出しながらで、今回の場合ではあの2つの要素を持たせたくて、ちょっとウェットに見えるところと、そうではないちょっとドライに見えるところって。でこれを作ることによってあの見た感じは、70% ぐらいは濡れていくものをつけているので、全体に濡れているように感じるんですけど、残りの 30% は濡れてない、まあ、セミドライというか、ドライというか、そういうものを作ることによって、やっぱりこれもムラができて、そうすることによってあの見た印象があのウェットなのドライなのっていうところのでその人の捉え方によってはウェットの面をイメージを多く捉えればウェットに見えるし、んどっちなんだって感じる人は感じるだろうしっていうことによって、まあ、ウェットだけで言うとやっぱり沈んだところが多くなっちゃうんでドライがあるからこう動いてくれるっていうところで固まるものを使いたくないのでだからあのカット&自然乾燥みたいな感じのデザインにしました。オイルをつけてからと自然乾燥。そうですね。あの基本的にはなんかこうね凹凸感出そうとしたらこうまあ硬いものをつけたりまあパーマじゃなかったらアイロンでやったりとかって結構大変なこと作業になるとは思うんですけどパーマでもう凹凸感が出てるんで。濡れてるところと濡れてないようなところを作るところでまたそこで、質感の凹凸感が出てくるっていう見た感じのズレですねあの印象のズレが出るんで今回ズレとかムラっていうのを大事にしたっていうのはどうしてですか？まあ、今ずっとカール感を結構強調したデザインを僕は提案してで、まあ、それはそれで一つだと思うんですけど、まあ、そうすると個性的なデザインがちょっと多くなるようなところもあって、まあ、それは、時代のところで言うとあちょっと先端行っちゃうとかあちょっとあのエッジが効いてるってことになると思うんですけど今回はもうちょっとあの、柔らかさをベースにして、まあエッジっていうよりは、ナチュラルってなんだろうっていう定義の中でちょっとやってみました。ナチュラルを追求してムラとかズレを そうですねなんかあの、まあ、スタイリングで一生懸命やってってできる人はいいんですけどそうじゃない人が本当にあの、まあ、ストレートだったら、まあ、スパーって乾かしてっていうぐらいでもできるかもしれないけどちょっと動きのある表現ちょっとズレのある動きの表現だとやっぱり、まあ、アイロンで、今回の、ラインぐらいだとアイロンでもちょっとできそうなぐらいなんですけどアイロン毎日やるの大変だと判断するとしたら、こういうやり方もあるのかなっていうところでありがとうございました、はい、ありがとうございました。